皆さんこんばんは。ようこそミッドナイトスナックブラッド&ストーリーズへ。深夜にぴったりなスリルと好奇心を満たすほんのひととき。ホストは僕です。桐山和久と住信也と加田聡です。この番組は YouTube で配信中のバンピリックオーディオミステリー X&B がお届けするオカルトミステリーポッドキャストです。無理せん方がええと思う。ダメか無理ダメだったかな。無理かもしれない。だいぶこいつです。こいつです。なるほど。はい。だいぶ後半になってはきましたけども、はいはい。でもちょっと声が出るようになってきてる気がする。てる気がしますよ。頭ってきた。温まってきてるんじゃん。温まってきてで出だしは来るけど、後半につれやっぱりそうなんですよ。ヒーってなってきてやっぱね、なんか神様がこうギューって絞ってくる、無理すんなっつって絞ってくるんですね、ボリュームをね。あんまり温まらん方がええ説あるから。それはそう。それはそう。はい。そうですよ本当に。さあということでね、もう8月末ですか。そうですね。もう夏が終わってくれと願っているところ。願っているところ、きっとまだ暑いでしょうからね。もうね、暑いやっぱ学暑い。生の方なんかはね、もう夏休みが終わるぞと、宿題が終わってないぞとわいう方もいるんじゃないかと思いますけど。確かにああなるほどねお二。人いかがでしたか、学生時代、夏休みの宿題とか。やってましたよちゃんと。本当ですか。やってましたよ。嘘つくなよ。早く嘘ついた。嘘じゃないから本当？早く終わらせる方でもないしやりきれへんっていうわけでもなくなんかぼちぼちやってこの頃ぐらいには終わってましたね。マジでちゃんと計画的に終わってたと思う。そうなんや。偉い。終わってましたよ。俺なんか全然こぼしてたよ。なんで偉そうに終わらせない。終わらせない人。いや全然やらへんかったよ。いやいやすごくないんだよ。なんなん？宿題って。いやそこからそこから何をそんななんか題を出されることがあるのよ。大事だから宿題っていうもんでしょ。あなたそんなんやってなんかいいことありましたか？いいことあったっていうかやらなあかんことやからやってたっていうだけの話ですかね。強制的にやらされたんですか？まあ宿題やからね。やってましたよ。そんなものは私は人には強制されない。その時からそんなんやったんですか？変わらず、もうずっと変わらず。その時からそんなんやったんですか？私はずっとこうですよ。もうずっと昔から天の弱というか縛られない。みんなと同じことはしない。出ないですね。まあ集団行動の中でそういうことも嫌やったと。集団行動しないそんな。学校って何？学校って何？何のための義務教育ですか？何のための学校なんですか？いや教えて。そういう社会のなんか大事なこととかそういう何ですかその大事なことって？勉強であったりとか。勉強なんかしなくてもできますよ。自分で勉強できるじゃないですか。その勉強の仕方が分かってる人はいいですよ。あなたみたいに勉強の仕方とか。じゃあいらないじゃないですか。じゃあ行くなや。行くね。喧嘩しないよ。じゃあいいやん。声が出ない人真ん中にして喧嘩しないよ。突っ込めないからね。もう今から20年前のこと話しちゃったらどうしようもないね俺たちは。終わってもうてることやから。そうやね。まあやらんかった派、やってた派。桐山君は？僕は大物を最後に残して割と軽いのは最初にバーッと終わらせてみたいな感じでしたね。大物っていうと例えばだから自由研究とか時間かけなきゃいけないタイプのやつとかを最後に残しちゃって、でもなんかテキスト系とかは最初にバーって全部やっちゃってみたいなタイプでしたね。ぼちぼち。全くやってないんですか？そんなことはないでしょ。全然やってなかったよ。それについてさ先生に咎められたりとかはなかったんですか？怒られても何も思わないです。無敵の人だ。そうなんです。まあこういう人基本的に問題児っていうんだと思うんですよ。まあそうですね。でもなんか別に勉強なんか簡単やったから。まあやらんくてもできるからあえてみんなと同じことはやらんでよかったっていうことですか？別のこと学びたかった。ちょっとやめますかもう。やめますか。今もうちょっと掘りたかったけど別のことって何？マジっすか？終わんないっすよこれ。別のことを。桐山くんがねそういうならやめておきましょう。ということで始めていきましょう。ミッドナイトスナックブラッド&ストーリーズ、最後までごゆっくり。この番組は世界のオカルトをテーマに語るちょっとやばいかな。この番組は世界のオカルトをテーマに語るブラッドエディションとオーディオドラマ X&B をお届けするストーリーズエディションを交互に配信しております。今日はブラッドエディションです。もう編集点とかなしでいきますから。でもこのままでいけるやん。このままいく。無理やったっていう前例がどう見てもボリュームがキューってなってっていう。
じゃあ今日はね、何をテーマに話しますか？どうするの？そうですね。前回が前回が死後の世界そうです来世どうなりますかっていうね。過去にします今回は。過去。過去。前世的な、なるほどね。前世的なものをテーマにしましょうよ。はいはい。いいですね。まあ自分のその死後の世界とか生まれ変わったみたいな話だから、じゃあその前はどうやったと思う？だからアリクイやろ。それ生まれ変わりの話じゃなかった？いやだからアリクイサンドイッチってことじゃない？アリクイサンドイッチでアリクイ加田聡アリクイ。そう。アリクイ挟めばまだ人間になれるの。いやだから一回だけね試しになってみてみたいな。試しになってみて、あこれあかんアリクイってなる。そう何も考えずに行こうってことやろ。結局またアリクイに戻るんです考えるのめんどくせえ。いやわかりませんけども、果たして加田さんがアリクイだったのかどうかですね、今回話していこうと思います。ここからはオカルトとミステリーをスパイスに夜のスナックタイムを一緒に味わっていきましょう。はい、ということで今回のテーマは前世ということですけれどもね、どうですか？前じゃねえわ。危ない。前世。そもそもあると思います？前世って。わかりません。わかりません。話を展開してください。先輩、わかりません。お願いしますよ。おしめよ。何ですか前世って？そこからですか？自分の前の人生というか前のもの。だってアリクイやもん。決定なんですか？じゃあ前世なんてなくていい。なんでアリクイ来世アリクイでええって言ってたのに。俺アリクイサンドイッチは求めてないよ。アリクイサンドイッチはいらない。アリクイサンドイッチは別にええけどなんか何やろ決められたら終わりや。前のは何がいい？前世？そうやな。何がいい？俺人間がいい。ずる。こいつずる。人間がいいな。いやでもなんか天寿を全うしててほしいね。なんかなんやろ途中で例えば虫やとして踏み潰されるとか食べられるとかじゃなくて天寿を全うしててほしいなっていう気持ちはあります。でもなかなか難しいんじゃない動物って。まあそうよな。結局ね弱肉強食の世界。野生ならなおさらですよね。そうなってきますからね。クジラとかやったらいいんじゃん。クジラもう海の世界ではね頂点ですからね。とかやったらまあなるほどね。天寿を全うしそうな気がしますけども。でも打ち上げられて最後爆発ですよ。その可能性はありますよ。その可能性あります。でもクジラって天寿を全うした後は深海に沈んで、それを餌に生態系が広がっていくっていう話もありますから。なるほど。いろいろなためになる。なかなかクジラってセンシティブなとこ攻めてきたね。そうですね。ある意味ね。あんまり良くないです。天寿は全うっていうだけね。まずそこが一番ね大事なところです。っていうことですけども。すみさんはどうなんですか？やっぱ前世なんだったらいいなみたいな。僕鳥がいいですね。じゃあ鳥ですか？はい。空飛んどきたいです。飛んどきたい。はい。もうみんなと関わらずにする。もう本当に人がダメらしい。なんだお前前世のその動物のやったとしてもそういう性格やったやろうなっていうのは感じるんですか？感じます。こんなに関わりたくないことないから。感じますってよう言えたな。感じます。もうここからシャットダウンしたい。わからんでもしかしたら前世でめちゃくちゃ人と関わることとか周りと関わらなあかんっていうのが多すぎて今逆に無理ってなったんかもしれない。軍隊やりやったかもしれないですね。シャットダウンの方向に君に食べられてうわでもアリクイやから終わってたかもしれないです。そこでまたこいつ人間として出会ってたら運命すぎる。すごい嫌ですねちょっと。アリとアリクイで。でもやっぱりじゃあ鳥がいいです。アリぐらいな。いやでもさなんか既視感とかってない？全然行ったことないはずの場所やのになんかここ知ってるかもしれない。デジャブとかねありますよね。そういう感覚ってなんか時々ない？俺道であんのよ。俺絶対初めて来たけど、なんか知ってる気がするこの風景みたいな。そういうのはやっぱ前世の記憶なんじゃないかみたいなとか言われたりもする。なるほどね。まあでも前世でその道があるかどうかわかんないですけどね。わからんけど。だってね何十年何百年昔の話かもしれないけど街も変わってるでしょうからね。きっとそれは多分ないと思うんですけどね。広げたのに否定すんの？お前さ広げていきましょうって言ったのに広げたらてめえこの野郎それはそれで全員でこいつ切ってくるやんけほんまに。いやー面白いですね。でもねそうですね。前世でもやっぱりなんかほら来世に期待してるとか言ってましたけど前回も。ってことは来世から見たら今が前世じゃないですか。確かに来世から見たらそう。ってことはもしかしたら自分の前世も同じように徳を積まなきゃとか来世に期待して
今世頑張ろうみたいな気持ちでうんいたのかなみたいな、あーなるほどねなるほどね、うんその結果が今の自分やとしてそう前世だとしたら前世の自分は満足してくれてるのかごめんねって思うかもしれない。でもほんまにさそれこそ人間やとしてやねうんうん。前世の状態ってことは今より古い時代ってことやんかああ、まあそうやな。どこがいい時代、うん時代うわー難しいな。時代で言うたら何がいい俺はうん江戸かな。江戸日本やとしたら日本やあ日本江戸かな、はいはいはい江戸時代とかええなと思うねやっぱ。なるほどなんでなんだろうそれはやっぱりうん江戸時代ってさ、うん日本の歴史の中でもうん一番平和な時代というか、あー安定したはいはい時はい期やったじゃないですか。なるほどそういう時代の中の一部にうんなんか生きてみたいなと思うんです。歴史好きやから、日本史が好きやから。そんなん五代将軍のところあたりまではもうだいぶ殺伐としてると思いますけどまあそうですねじゃあ五代将軍の後ぐらいがいいですよ八代将軍ぐらい。八代将軍の後吉宗ぐらいがいいかもしれないからいいですかぐらいがいいなるほかどなるほどもしれないですね。はいはいはい僕は僕なるほどねいつだろうな、1900結構直近やな。 1960 1960年高度経済成長期のあたりぐらいに生まれてたらいいかなみたいな。でも俺それ思うかもしれん。いやそうそう、その時期に生まれてて70年代80年代をうんうん。生き生きした生活が遅れてた人たちってなんかちょっと羨ましいなと思うんですよ。わかる。日本が元気だった時代。そう元気だった頃を味わいたいなっていう。いやでもそれやとしたら君ら結構早死にやでいやでもそうやな。うんそうなんですけどそううんだって俺60年に生まれたとして、うん俺今89年生まれやからそうやんそうだ。 28歳か9歳ではもう死んでることになる。そういうことですよ僕2000年だから40までには。そうよ結構よそうだあいやでも昭和のうん言うてプロレスとか、うんはいはい漫画とか、うんその時代昔の作品をうんリアルタイムで読めてた世代って、いやそうそうやっあーなぱるほどねいいなっていう気はしますよね。なるほど僕憧れますよね。憧れは。昭和の生活。あうんうん鷲見さんは何かある？じゃあ俺奈良時代に行きたいな奈良時代。なんでまた奈良時代？奈良時代ってあんまりよく分かってないやんあそういうこと。解明されてないっていう。なんかよく分かってない時代に行きたいああ、もうはっきり近代でもなく、うんもう発掘調査で分かってくるよもうねいいのよみんなの推察した話はう本物が見たいねん、前世そこまで遡るだいぶ間だいぶが間空いてるけど記憶残ってなきゃですよ。だって前世の記憶もういいのよそんなんはお前だいぶ悪いことしたなだいぶ待たされたんや転生までがね。だいぶ待たされたんやけど間に何か入ってそうやけどそうやねうんなんかだからそれこそ鳥が入ってるかもしれないああ確かにね、だからもう地獄行って石積んでたかもしれない。遡って奈良まで奈良まで、うんあ行こう本当にだから全然前世の可能性が。全然前世ぐらい行ってあだいるかもしれないぶいってるあそこまでちょっと遡ってあなるほど本物を思い出したいですね思い出思い出したもうそうやって確定してるやん、私その時に生きてましたって言はっきり言いたいです言いたいやっぱ同じようにこう前世の記憶持ってる人同士でそうやっと目を覚ましたかっつってね、うんそううん言い合うんでしょうね。まあでも前世やと前世で、うんまあ、鷲見さん鳥やろ、うんまあ俺はその説言うとアリクイやろ、あはいうん動物やとしたら何やと思う？動物だとしたらなんでしょうね、なんやろうね僕ってね。桐山くんのなんだと思う、何っぽいですか僕。狐かなあ顔じゃん。うん狐顔ってすごい言われるんですよ。狐前世キツネ前世いやでもやっぱ人のことたばかるタイプやからあひどいな。ひどいな。日本ではねやっぱ狐ってうんなんか長生きして妖怪とかねあーそそうですねそちら辺になったら人のことを化かすっていううんねうん言葉がありますからねそう言葉ありますそうチベットスナギツネによく似てるって言われるんで。あなた熊顔にするとほんまにそうです種類までですか、あなたもう完全にもう人たばかるタイプなんでうわはいルールールー言うたろか寄ってかないです。言われたからって寄ってかないです。ひどいな。前世キツネ狐前世引きずってるってこと言ってんのかな。ちょっと人懐っこいのかな、もしかしたら。だからちゃんと得積んどかないと本当ですね、はい今のうち変身でにね。きないですよ来世来世変身したいから。でもそれこそね、我々キャラクタうんー3人いますけど、うん前世何だったと思います？動物だったりとかしたら。キャラクターの前世そうがそうそう、エクス、ビョルン、ブロド、いや難しいぞ難しすぎるやろ前世とか。動なんやろ物に例えるとしたら何だと思います？動物にいやでも X はうんなんだかんだ前世も人やってそうあもうなんだかんだ人やってそうなるほどねなんかなんやろうな勝手なイメージやで、うん勝手なイメージやけど、なんか死んでも死にきらなさそうやろみんなあーなるほどねうんしぶとい。うんうん
だからなんだかんだうん前世の記憶とかも実は持っててもおかしないんちゃうかな。あー人としての記憶的なぐらいなんかね性格とかもそのままねうん譲り受けてみたいな持っててもおかしないなって感じはありますけど、ブロドなんてさ、うんロドブロードはもうライオンでいいんじゃないですか。ライオンたてがみかんねあーたてがみかん百獣の王でいいんじゃないですあか。ー強いぞって。強いぞあー吸血鬼の王とねそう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 すごいな。ライオンで、うんで生まれ変わったら吸血鬼になってるの。うんもう血の気が多いだい強者のぶ強者の。だいぶいったよね上に。そうやなうん。強者から強者へ。強者から強者へ行ってるから。恐ろしいお話です。いいと思います上り詰めすぎですよねビョルンはどうですかね。ビョルンってなんですかね夜なんやろうね。なんか僕のイメージ例えるならうん。パンダとかに近いかなと思っててパンダ。パンダってパッと見害なさそうじゃないですか確かに。見た目も癒し系だしうんうん動きとかもゆっくりしててみたいなうんでもよく考えたらあいつらクマなんですよまあそうだね。確かに。多分ちゃんと凶暴なんですようんうん。うんだからビョルンもなんか無害な感じだけどよくよく考えたら吸血鬼じゃんっていう確かにね。ところがなんかパンダっぽいなっていうのを思いましたねじゃあそうしよじゃあパンダということで愛されキャラやしね。そういうことやそうですねこんな感じがしますねみんなが。こう群がってねまあ皆さんね前世についてどういう考えを持ってるんですかね。そうですね正直、うん私の前世ってこれやったんじゃないかなって予想してる人もいるかもしれないよね。むしろ前世の記憶ありますよみたいなう。なるほど人もね。ねいるかもしれないめちゃくちゃ聞いてみたいけどな。その前世の記憶自分何やったと思うって。うんメダカみたいなんだか水槽にいましな。たうんそうそうそうそその記憶あるんですよ。まあでもねそういう記憶があるよって方よかったらねコメントとか残っいやほんまに。いや面びっくり白いですけどね。ですけどねメダカでしたがいたらねはいははい残していただきたいと思いいます。お願いします今夜のミッドナイトスナックそろそろお開きのお時間ですはい、はい頑張りましたね桐山君。頑張りましたね頑張りましたね。やっぱりね喋る量が多ければ多いほど神様がボリュームを絞ってくるでも今日に関しては最初のこれのせいやで絶対。ですかねう。うんこれで行き過ぎたと思うで。あんまり意識はしてないんですけどねあれねちょっと大きめに喋ったぐらいの気持ちですけどねあれもう限界やで多分。限界かその次であかんくなってもうダメかうんあとちょっと頑張っていきましょう。頑張っていきましょう頑張りましょうはいということで番組からのお知らせですこの番組ではリスナーの皆さんからのメッセージを募集中です。感想はもちろんあなたの知ってるオカルトストーリー、都市伝説、オリジナルの怖い話などぜひ僕たちに教えてください。投稿はハッシュタグ X&B をつけて X、インスタグラム、YouTube のコミュニティでシェアしてください。この番組を気に入ってくれたら高評価&フォローもよろしくお願いいたします。はいということでハスキーボイスでお届けする次のセリフは最後です皆さんちゃんと覚えておいてねそれではまた次回のスナックタイムでお会いしましょう皆さん良い夜をおやすみなおやすみなささい。